女優の米倉涼子さん主演の人気医療ドラマ、ドクター X、チルダ外科医、大門未知子を、テレビ朝日系、木曜午後9時、第7シリーズ第4話が11月4日に放送された。同話は、遠藤憲一さん演じるレギュラーメンバーの外科部長、海老名慶に注目が集まる展開に、院内勢力を伸ばす内科部長兼院長代理の蜂須賀龍太郎、野村萬斎さんと患者の治療法をめぐり、それぞれの進退をかけて対立。ラストの展開に、SNS では、嘘でしょ海老名先生、海老名先生ロス、またいつか会えるよね、などの声が上がるなど、視聴者の動揺が走った。ドクター X は、天才的な腕を持ちながら組織に属さず、フリーランスとして病院を渡り歩く天才外科医大門未知子、米倉さんを通して医療現場を描く人気ドラマシリーズ。第7シリーズは、100年に一度のパンデミックによって新局面を迎えた東帝大学病院を舞台に、未知子が内科部長蜂須賀らとの新たな戦いに身を投じていく。同話では、特感である人気ミュージカル女優四季結花、大木かなめさんの治療法をめぐる外科と内科の対立が描かれた。外科手術の採択を主張する海老名は、うっかり内科に喧嘩を売る大失言をしてしまい、蜂須賀の地雷を踏んでしまう。そして、それぞれの進退をかけた対立に発展した。結果、未知子による外科手術で結花の命は救われたが、海老名には、院長代理でもある蜂須賀から、秋田の城第49分院への辞令が下されてしまった。この結末に SNS では、移動、嘘やろ、ドクター X の癒しが、梶先生、勝村政信さんとのコンビ付き合ったのに、寂しい戻ってきて、今シーズン中にまた登場してくれるでしょうか？などと、視聴者の悲しみの声が広がった。